藤岡藤巻です。こんばんは。はい、前からやってるね、あの、フォークの名曲エピソード、はい、裏話をシリーズで、今日はアルフィーをなんとアルフィーやりたいと思うんですよ。はい、先に1曲じゃね、やっちゃいます、やってから、やっちゃいましょうか、はい、もう、ね、大得意、坂崎心之助君ともね、すごい親しい、結構ちょっと一時親しくさせてもらいましたよね。エピソードありますんで、じゃあ、はい、あんまり悪口にならない範囲で、はい、そうそうそう、坂崎君の悪口じゃない。じゃあ最初のヒット曲ですかね、これメリアンっていうのは。はい、ワン、ツー、スリー、フォーム。夜霧に濡れる森を抜け終わっちゃうな、これ。石原裕次郎。もう一回、すいません。歌ってみ、はい。よつゆに、本当は好きじゃないけど、バレちゃったから、はい、大好き、大好き。坂崎君は好きだけど、曲は好きじゃないんでね。はい、歌ってみる、はい。よつゆに濡れる森を抜け、もうちょっとした。森を抜けて、白いバルコニー。あなたを見たの影響で上行っちゃったんだね。そうだ、森を抜け、森を抜けて、よし、はい、じゃあ歌からもう一回です。ワン、ツー、スリー。夜露に濡れるもうさっきと今と下見ちゃった。森を抜けた、融通が光るとこだな。いや、あげないようにあげないようにと思って。間こんなにいっぱいことあるの。大丈夫。では次、今度バッチリ、テイク3バッチリ。大好きなこの曲。で、歌から。ワン、ツー、サン。夜露に濡れる森を抜けて、白いバルコニーあなたを見た、すがるような瞳と風に揺れる長い髪、飛んでくて胸は張り裂けそう。メリエン、メリエン、メリエン、もつしてもみね、メリアなんとあれですよね、アルフィーとマリちゃんズ、ね、そうそうそう、あの同期デビュー、同期デビューで、アルフィーと、前も何一回ちょっと話したことある、アルフィーとガロっていう、みんな男3人組で、うん、アルフィーとガロが田辺エージェンシーってところで、エレクレコードで海援隊とマリちゃんズが全員男3人組で4バンドで何か所か回ったんですよね、うん、でその時はガロが一番売れてて一番トリで、でその前が海援隊で、その前がマリちゃんので、一番売れてない前座がアルフィーだったんですよ。うん、それで、その4バンドの中で、唯一話しかけてきてくれたのが、アルフィーの坂崎幸之助さん。坂崎君ですかね。他の連中は、マリちゃんズがああいうね、バンドだったせいで、そうそうそう、もう目も合わせてくれなかった。色物扱いですからね。でも、どっちかっていうと、アルフィーも坂崎君モノマネとか、そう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 。すごい上手だよね。うん、企画ものをこういうことやってたんで、気になった。モノマネとかばっかりやってるところだけ俺見てたの。で、本編の歌に入るとなんかあんま面白くなくて、楽屋に戻っちゃったんだけど。その後、なんかのイベントで、ゼップ東京から、尾崎道のババアを3人でやらせていただいたことは。あ、そう、なんか坂崎君が司会の。そうそうそう、番組のゲストで。それで俺がびっくりしたのは、尾崎道のババアのイントロの、テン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 、チャーのフレーズを完璧にコピーしていただいて。あの人、コンピューターのようにすごいよね。すごい。俺もね、曲覚えてるの自信あったんですけど、全然桁違い。池上の仲間のうちでは、藤岡がほぼコンピューターのように、うん、誰かが歌うと必ずそれ伴奏つけてたんだけどね。全然叶わないぐらい、ハモもいけるし、メインもいけるし、すごいよね、人間歩くフォークの歴史のみたいな人で。鶴瓶さんと一緒にテレ東の深夜とかでやっててね、うん、何でもイントロから、だから、あれだよね、フォックルセダーズの、橋田典彦の代わりに、そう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 、彼を入れて、高橋さん入って、3人で。何でもできるからね。全部知ってるってことで。そうそうそう。
坂崎君、そういう器用でね、才能もあって、すごい人だなっていうんで、よいしょした後で、こっから今からメディアの詩の話していい、はあ、これ、作詞作曲、あこれ、あの、高見沢さん、うん。高見沢さんなんでね、実はね、絵を描いてたんですよ、この説明しようと思って。おまあ、藤岡、ご存知の通り、絵心がありますでしょ。絵うまいですね。うん、じゃーん。こういうことですよね。あの、夜露に濡れた森を抜けて、高見沢君がギター持って、うん、白いワルコン、うん、あなたを見たんですよ。うんうんうん、すがるような瞳と、風に揺れる長い髪、ね、うん。で、メディアンという以上、外人じゃないですか。まあね。なパツキンですよね、きっとね。うん、パツキンの、ほら、どなた何って読んで、うん。で、ときめく出会い。に胸は張りかけて。これ出会いじゃないじゃない。まだあの、要するにね、無料、だったら、あの、ここに、メディアン、名前も知らないはずなのに、おぼしき外人がいたわけですよ、外人女が、パツキンのチャンネルが。うん、なんでそこで、ときめく胸が、まだ出会ってないのによ。確かに。ね。で、最後ですよ、こう、want you stay for me って、これ、英語間違えてると思うんです、多分。I want youyou to stay for me だと思うんだけど、ね、これ、あの君英語ね、多少、これ、あれじゃないですか、疑問形じゃないですか。疑問形で、うん、あの、僕、だから僕のそばに留まって くれないかっていう意味でしょ？間違ってる？まあ、そうでしょう。多分会ってないのに、無理でしょうよ、うん、僕のそばに留まってくれないかって。うん、まず、紹介して恋に落ちてから、on to stay for me じゃないですか。いきなりこのストーカーのように現れて、まだ目も合わせてないのに。これあれじゃないですかね。だから、ロミオとジュリエットの前段が実はあって。その、あの、物語が高見沢君の頭の中に勝手にあって。我々の世代にはもう、この絵見ると、ロミオとジュリエットの、なるほどなるほど。あれじゃないですか、こういうなんか。うん。だからもう、みんなの頭の中にそれがあるから、なるほどね。これがもうロミオでさ、でもジュリエットになっちゃってるんだよ。このそれをはしょっちゃってからわけのわかんない歌になってるっていう。これわけのわかんない歌にはなってるかもしれないけど、この曲からマリさんズとアルフィーは分かれ道に行ったわけですよ。アルフィーはこの曲でドカーンと当たってメジャーになっていって、マリさんズはあの俺たちの曲の方がはるかに面白いとか言いながらアングラをあの、ね、ずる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 引っ張っていって分かれ道になった曲で、だから文句言っちゃいけないんですよ、この詩に。これをすればよかった。メディアン歌えばよかったんだ、俺たちが。結局ね。あの時だから、お前はそういう、あのもっとあの、なんかあの、ロミオとジレットみたいな曲作ろうぜと言ってくれれば。これでも本当、これが出た後に、坂崎幸之助がラジオの番組持ってたんですけど、これも知り合いから聞いたんですけど、ラジオで、継続は力だよ、マリちゃんズって。ああ坂崎くんがあの確かに呼びかけてくれたという話を聞きましたけど。だってさ、あの他のね、あの、例えばガロとかだったら、あのかっこいいとか、うん、コーラスが上手とか、あの、あるけど、あの、俺たちのアルフィーと比べたってビジュアルだってさ、似たようなもんじゃない当時は。めちゃ遜色あるわけじゃないよね。コーラスのね、質だってそんな変わんないで、全く同じようなバンドだったわけですよ。汚らしい割と。違ってるところといえば、メディアンか、うんこの歌かの。そうなんだ。そこで間違えてたんだよ。こんな曲だったら俺も1日に10曲くらいできるもん。これ今なると遅くねえんじゃない？あの俺らも路線変更で、路線変更で、ロミオとジュリエット。今ないだってマリちゃんで引きずってっから、うん、だから今ないに売れないから。それだ、分かった。このちょっとで皆様あの藤岡はじめ家これからこういう歌を歌ってメリアンにしましょう。ね、あとほらこの次は星空のディスタンスだから。なるほど。ソーシャルディスタンスかなんかのあのね。それがいけないんだからそうやってちょっと面白くしようとしてるでしょ。そうか、真面目な歌を歌っていきたいと思います。ちょっとこれから心を入れ替えますんで。アルフィーでした。はい、アルフィー大好き。アルフィー大好き。よー